こんにちは、ただです。今日は単独、僕一人です。ナギはお休み、家でお留守番でアコウが釣れてるみたいなんで、まだちょっと明るいんでね、暗くなってから本番でやっていこうと思います。それまではなんか他の回遊魚が釣れたらいいかなみたいな。よいしょ。めちゃくちゃ潮の流れが。おっしゃ来た。バレた。なんやった。当たったのにな。くそ。でも期待が持てるな。頑張ろう。ロール中に食ったけんな。こうっぽいんだけどな。2分の1の十分釣りになる。かかったルアーが釣れました。これちょうどいいや。これ使おう。有効活用。切れた。一瞬でなくなった。妊娠したんじゃないあれ。めっちゃ跳ねよる。シーバスかな。これにアコウがついてない。ウェイトフット。おっしゃ来た。おっしゃー、やったー。見てください、キジハタ釣れました。やったぜ。ちょっとちっちゃいけど。リリース。釣れるやん。釣れるやん。釣れるやん。30ないな。30ないけんリリースしようか。30センチはちょっとないんでリリースします。ありがとね。バイバーイ。よいしょ。イエイ、1匹目。
ジで釣れたな。30あったら持って帰るけどな。やったぜ。さっきのでももっとでかかったな。一番最初に来たやつはもっとなんかゴンってきた。目指せ40アップ。やっぱベイトがおるところにはおるな。足元おるな。1匹釣れませんか。2匹目釣れた。ちょっとちっちゃいな。これ20センチもない。20センチぐらいしかない。かわいい。ちょっと待ってね、逃がしてあげるけん。いえ、2匹目ありがとね。よいしょ。誰なん岡山が釣れんって言って、タチを釣れんのんやろうな。タチを釣りたい。うまい。さあ行こうか。